どうしたんだ、ネオ。そんな難しい顔して。ああ、ベロニカか。いや、何、もしかしたら海でやり残したことがあるかもしれないと少し気になっていただけだ。はあ、話が全く見えねえけど、どういうことだよ。ベロニカは海のバカ野郎という言葉を知っているか。いや、全然。やはりそうか。私も先ほどインターネットで手に入れた情報なんだがな、どうやら日本では夕日の沈む海に向かってそう叫ぶ習わしがあるらしいんだ。そうすることによりより強い絆を結ぶことができるらしい。はあ、なんだそりゃ。そんなもんで絆が強まりゃ苦労しねえだろ。ふん、それもそうか。万が一にでも可能性があるのなら再度海へ行ってやり直そうと思っていたが、どうやらその必要はなさそうだ。さっきのことは忘れていい。それじゃ私は先に行くぞ。ネオのやつ、案外小さいこと気にしてんだな。そんなことやったって意味ねえって。海ないよな。おい待てネオ、さっきの話もうちょっと詳しく聞かせろ。おいネオ、おい。